ではね、10月生まれの皆さんは何人いるか数えましょう。せーの。1人、2人、3人の良い子、4人、5人、6人の良い子。はい、何人いましたか？6人いました。で、先生たちはね、10月生まれの先生はいないんですが、年少さんはね、6人のお友達がね、10月生まれでした。はい、ではね、10月生まれの皆さんにハッピーバースデーをね、歌いますので、マスクをしっかり鼻まで上げてください。お鼻まで上げてください。生クリームのケーキが好きだそうです。ね、生クリームのケーキ食べましたか？誕生日の時食べましたか？ね、なんだか生クリームのケーキ食べたそうです。はい、ありがとうございます。次はね、皆さんからの、ね、歌のプレゼントをします。防災頭巾を鼻のように立ってください。ではね、マスクをまた、ね、鼻までしっかり上げてください。では、ね、汽車ぼっこの歌を歌います。皆さんこんにちは。今栗の木の下で仲良く遊びましょう。大きな栗の木の下で。За, тэгээ юу ч хэлдэг ламын сүлд нь? Bye bye.
өдрийнхэн бэлэг аваа.